皆さんこんにちは、コスケです。今回はアテンザディーゼル、僕のメインカーですが、そのアテンザディーゼルを6年10万キロ乗った感想ということで、動画にしてみたいと思います。以前エンジンについては詳しくお話ししたんですが、アテンザという車そのものについてはまだ動画にしていなかったので、今回じっくりお話ししようと思います。あくまで6年乗ってみた今の時点での感想なので、もちろん今販売されている新車のアテンザとは全く違う感想になるとは思います。そのあたりはご了承ください。ではざっと出しましょう。いいとこ悪いとこはこんな感じです。まずはいいところからいきましょう。一つ目が燃費が非常にいいということです。これはエンジンのところでもお話ししていますが、非常に燃費がいいです。 2.2 リッターのディーゼル、非常にパワーも馬力もある、トルクも馬力もあるエンジンなんですが、非常に燃費がいいのが魅力的かと思います。パワーとかトルクの割に燃費が非常にいいということですね。特に、街乗りはそんなにいいわけではないんですが、ロングドライブをするとなるとかなりいい燃費を出せますし、燃料が軽油ということもあって非常に有利になります。2つ目がトルクとパワーが必要にして十分あるということです。パワーは175馬力なので、ガソリンエンジンでいうと 2000cc から 2500cc の間ぐらいのパワーなんですが、トルクが 420N もあるんで非常にトルクフルなんですね。低回転からかなりトルクがぐわっと出てきて、それこそガソリン車で言えば 3500cc とか、それ以上のトルクが2000回転から出るので、日常の運転で使う非常に低い回転数においてはかなり乗りやすい、パワーを感じるエンジンだと思います。で、3つ目のいいところなんですが、乗っていて楽しいという点かなと思います。僕買ったばかりの頃は本当に乗ってるだけで楽しくて、1年で3万5千キロとか、週末になるとロングドライブというのを繰り返して非常に長距離乗っていました。それだけこうロングドライブをして距離を乗ったというのも、乗っていて非常に楽しかったからなんですね。これが非常にいい点かなと思います。で、4つ目のいいところなんですが、ワインディングも非常に気持ちがいいということですね。アテンザはマツダの車らしく、カーブを曲がるときなんかも道路に張り付いてるような感覚で曲がっていけるんですよね。それが非常に気持ちが良くて僕は好きです。これはアテンザの前に乗っていたアクセラでも感じていたことなので、マツダ車の特徴なのかもしれません。あとは6年前の車ながら自動ブレーキのシステムなんかもついていますし、当然ながらカーテンエアバッグなんかもついていて、安全装備に関しては、死角はないというか、非常に安心できる車だなと思っています。ロングドライブをアテンザでする理由も、やっぱり事故を起こした時の安全性を考えてという部分もありますね。で、最後なんですが、これ僕動画にするたびにアテンザのことを言うたびに、言ってるかなと思うんですが、オルガンペダルが非常に使いやすいんですよね。これに慣れると普通の吊り下げ式のアクセルは非常に疲れてしまう、乗れないとまでは言いませんけど、違和感を感じますし疲れちゃうんですよね。オルガンペダルが非常に使いやすくて、特にロングドライブに関しては疲れを軽減してくれるので非常に気に入っています。で、当然なんですが、いいところもあればいまいちなところもあるということで、次は悪いところと言いますか、いまいちなところも、お話ししようと思います。まず一つ目なんですが、乗り心地ですね。これに関しては同じような意見を持っている人がいるみたいで、以前動画のコメント欄でもいろいろお話がありました。僕の感想としては乗り心地が非常に悪いというわけではないんですが、ちょっと突き上げがきついかなという印象がやはりあります。で、突き上げがきついせいでロングドライブしていると、
まあ背骨から腰にかけてちょっと、まあ痛みというか疲れが来ちゃうんですね。もうちょっとこう突き上げがマイルドになってくれると非常に乗りやすいのになぁと、そんな風に思ったりもしています。乗り心地に関しては人それぞれちょっと、感じ方が違うと思うので、まあ、あくまで僕の感想はという感じなんですが、まあ若干ね、足が固めの印象なのと、カーブの時にロールが若干深いので、まあそこだけが僕の中ではちょっと、いまいちかなと感じる部分だったりします。当然その足回りは硬い方が好きという方もいるので、まあこれは実際に、人によって感想の大きく変わってくる部分かもしれません。で、二つ目のいまいちなところなんですが、まあエンジンの音と振動なんですが、まあ多少ディーゼルっぽさがあるかなという点ですね。一般的に今までのディーゼルよりは全然いいんです。全然静かだし振動もないんですが、まあそれでもやっぱりガソリンエンジンと比べると若干ディーゼルっぽさがあるというのが、まあデメリットといえばデメリットかもしれません。ただこれに関しては新しいアテンザとか、CX5 なんかは非常に改善されていて、音も振動もまあディーゼルっぽさを全く感じないとは言いませんが、ほぼ感じないレベルまで、静かで振動もないエンジンになっているように思いました。僕が乗っている6年前のアテンザはまだちょっとね、若干ディーゼルっぽい感じが残っているかなと。まあそれがねいいっていう人も当然いると思うんですが、僕はまあいまいちなところに挙げさせてもらいます。ただ、さっきも言ったように従来のディーゼルと比べると非常に静かで振動もありませんから、まあ、僕個人としてはそんなに気にならないんですよね。まあやはり世の中には気になる人もいるだろうということで、いまいちなところに入れました。で、こっからはちょっと赤文字になってると思うんですが、いまいちな点の3つ目が内装がちょっと古いということですね。内装のデザインがちょっと古いように思います。ただなんでこれ赤文字にしてるかっていうと、これはまあ仕方のない部分かなと思うので、デメリットというほどではないけど、まあ改善されると嬉しいなと思うような部分ですね。新しいアテンザに関してはめちゃくちゃかっこいい内装で、5年6年経ったぐらいではそんなに古さを感じないような非常に素晴らしいデザインになっているんですが、僕が今乗ってるアテンザはちょっとデザインが古いなと、初期型のアテンザに関してはデザインがちょっと古い印象があります。ただこれは時代の流れとともに古くなっていくものですが、ですからまあしょうがない部分なのかなと。なのでちょっと赤文字にして、まあいまいちというか、まあできれば改善されるといいかなという程度のものかなと思います。で、最後のいまいちなところなんですが、自動ブレーキの性能が古いということですね。これも赤文字にしているのはしょうがない部分もあるからです。この自動ブレーキの分野に関しては本当に日進月歩という感じで、毎年毎年性能が上がっているんですよね、各メーカー。なのでもうこれはしょうがないですよね。6年先の技術を今装備してくれと言ってもまあ無理なわけですから、まあ、6年経てば6年分性能が古いのはどうしようもないと。まあ、なのでこれはしょうがない部分なんですが、最新の車とやっぱり比べるとまあいまいちかなと思う部分ではあります。以上、アテンザのいいところといまいちなところをまとめてみました。全体的に見ると僕はアテンザ非常に気に入ってるんですね。燃費も非常にいいですし、トルクもパワーもあって、少なくても制限速度内で法定速度内で走ってる限りは全く不満のないエンジンです。さらにそれでいて乗っていて楽しいですし、ワインディングも非常に気持ちが良く、さらに安全性も高くてオルガンペダルで疲れないということで、まあ、僕は非常に気に入って乗っています。ただ乗り心地に関してはもうちょっと頑張ってほしかったなという思いはあります。まあ短距離の街乗りとか、もしくはワインディングを走ってる分には全然気にならないんですが、まあ北海道の道をね、
こうゆったりと走ってる時は若干この突き上げのきつさみたいなのが僕は気になったりします。まあそれと音と振動ですよね。まあただこれはディーゼルっぽさが逆にいいという感じもあるので、まあそこまでいまいちというほどではないんですが、気になる人には気になるかもしれません。でまあ内装と自動ブレーキの性能に関してはしょうがないので、僕がアテンザにここさえ良くなれば最高なのにと思う部分があるとすれば、やはり乗り心地なのかなという感じがします。まあもし乗り心地がね良くなれば、それこそほぼ不満がないので、まあもしかするとサスペンションの交換なんかでこの不満は改善される可能性があります。乗り心地悪いなら悪いで、もういっそガチガチに硬くして、まあ運転の楽しさみたいなのを、味わえるようにするか、もしくはもっとこう、突き上げを柔らかくいなしてくれるようなやわめの足にしてゆったり乗るか、まあどっちかがいいのかなと。マツダの車ですから、スポーティーに行くというのもなかなか悪くない選択肢かなという感じもしますし、セダンという車の性格を考えると、もうちょっと足を柔らかくしてゆったり乗れるようにするというのも、いいんじゃないかなと。どっちがいいかというのは人によると思いますが、まあ僕は最近はねゆったり乗りたいかなという、そういう感じがします。なのでまあいずれねサスペンションの交換なんかも視野に入れて考えてみたいなと、最近は思ったりしてます。というわけで、アテンザディーゼルに6年10万キロ乗ってみて感じた、いいところ悪いところでした。今後も車のことや北海道のドライブ、車中泊や美味しいものについて動画にしていきたいと思いますので、楽しんでくれた方はチャンネル登録よろしくお願いします。